はい、皆さんこんにちは、久保です。いつも動画ご視聴いただき本当にありがとうございます。さて、まずねお知らせしたいんですけれども、プライベートラインの方を開放というか、お教えしますので、こちら登録しておいてもらったら、まあ今までのね LINE よりももっとさらに、なんだろうな、フレンドリーな感じでやり取りして、もちろん情報発信もしてきますんで、はい、プライベート LINE の方を登録しといてください。でね、そもそもクボって、誰やねんという方のためにですね、僕の自己紹介まとめてますので、こちら、ご存知ない方は止めて見てみてください。いろいろね SNS やってるんですけども、そちら登録してもらうと有益な情報をですね最短で受け取れて爆撃につなげることができます。一番上のがですねプライベート LINE で、こちら LINE アットですね2つ、あとテレグラムと、はい、でこの YouTube の方もですねベルマーク通知の方をオンにしといてもらうと最速で情報を受け取れて、そちら利益につなげることができますので、本当に仮想通貨、まあ、仮想通貨だけじゃないんですけどもね、まあ、金融商品の取引をするのに情報のスピードっていうのは非常に大事ですので、はい、プッシュ通知の方をぜひオンにしといてください。さて今日のテーマなんですけれども、一つ目がですねルナクラシックバイナスバーンス発表、100年かけても1ドルは無理。2つ目がですね仮想通貨年末プチバブル来るかということで、こちらの2本立てでやっていきたいと思います。はい、こちらバイナンスのルナクラシックのバーンに関するですねページで、まあ、わーっと書いてあるんですけども、ここにですね週に1回発表される、実際のバーン数ですね、バイナンスの取引の手数料をそのままバーンしますよという、まあ、バイナンスの施策ですね、はい、そちらの数が分かりました。約、ね、6億枚です、はい、56億枚のルナクラシックをバーンしたと。で期間は9月21から1日まで、1週間よりもちょっとありますね、10日ぐらいありますね、はい、でこの数値をもとにですね計算をしてみます。はい、この Excel ですね、ルナクラシック価格予想っていう Excel 僕が作ったんですけども、まあ、いろいろ条件を入力するとですね、だいたいこれぐらいバーンされて、で、何週間後にいくらになるかっていうシートですね。はい、で、今の価格と時価総額と循環サプライズと、で、ここはね、適当にボリューム入れました。なぜなら、このバーンの枚数がですね56億枚になるように、この24時間の取引量っていうのを適当に入れました。はい、でこれによって、まあ、この間の10日、1週間じゃないんですけどね、10日間で56億枚バーンされましたと。それと同等のバーンが続くと仮定して、で前提条件ですね、いろいろあります。はい、このあたりの前提条件がそのままだとしたら、1週間後に、X 週間後に、ルナクラシックの価格はいくらになるかというシートですね。はい、で、バーっといきますと、1年後にですね、0.0032、まあ、ほぼ変わってないですね。で、これをですね、100年分、出してみました。で、100年、1年ってね、52週なんで、100年となると5200週なんですよ。はい、5200週ですね。5200週は要は100年後なんですけど、100年後の価格は 0.035 と、はい、今のレートから言ったら114倍です。はい、140倍ってすごいではあるんですけども、じゃあ100年後までこのね、バーン続いてんのっていう話でもありますし、もう不確実性すぎると。で、まあ、現実的なところで、2年後とか見てみます？というなると2年後は104週かな、52週が1年なんで、2年後、はい、0.0034 ということで倍率 1.1 倍です。なのでもうかなりね厳しいです。このバイナンスの取引量によるバーンでの価格の上昇っていうのは、まあ、かなり厳しいというのが僕の結論です。なので、まあ、僕はねもう降りたんですけれども、100年かけても1ドルは無理、100年かければ113倍にはなるみたいなんですけどね、この前提条件がそのままであればね、はい、でも2年後でも 1.1 倍とかなので、もう
バイナンスのバーンだけではちょっと上げていくのはかなり厳しいと。で他にねスーパーポジティブな材料が出てくれば話は別ですけど、今の状態だとかなり厳しいと思います。でこちらのエクセルなんですけども、前回ね、人数限定で配りました。でまだ欲しいって方はねたくさん、いたんですけれども、公開してですね、久保プライベートラインの方、こちらに、欲しい人は行ってください、はい、また人数限定で差し上げたいと思います。こうやってね Excel とか使ってデータで、割り出すと、まあ、理論的な、ね、価格っていうのはもちろんねこの正確な理論価格っていうのは 100% 割り出すことは不可能なんですけれども、まあおおよそ近いような価格っていうのは出せなくはないかなと僕は思っています。なのでぜひ参考にしてください。で、まあ、今後もねこういった分析ツールとか作って、まあ、Discord のメンバーにはね全員、渡します。はい。で一般の方でもですね、人数限定で、お渡ししていこうかなと思ってますので、楽しみにしているよって方はぜひね、グッドボタンを押してお知らせください。はい、それではですね2つ目、仮想通貨年末プチバブル来るかということで、話したいと思います。ちょっとね状況とかムードがね変わった感じがします。こちらビットコイン USD の週足チャートでずっとですね2万弱ぐらいのところで、まあ、耐えているという展開で、でアメリカ株がですねこちらが S&P500 ですね、でだいぶね下がってった時もですね、これアメリカ株だいぶ下がってるんですけども、ビットコインはそこまでね下げてなかったというか、まあ株に比べて米株に比べて耐えているという状況でした。でさらにですね、昨日ですね ISM という景況感を示す景況感の指数ですねが発表されて、それが悪かったんですね。で悪いと利上げ、まあ不況に陥ってきているから、まあインフレもね収まってくる、そしてインフレの利上げのペースをですねもう早められないとか早めにね止まるとか、そういった思惑から悪いニュースが出ても逆に買われたという展開で、これ週足にしてるからそんな上がってないように見えるんですけども、ちょっとねアメリカ株も直近の6月の安値を割れたんですけども、ここでバーッと買いがあった。であとねすごいね僕もね長くやっててなかなか見たことないっていうような材料だったんですけど、国連がですねアメリカのですね連邦準備制度 FRB ですねに、いやその他の中央銀行に金利の上昇を止めるように呼びかけていますというニュースが出ました。で新興国がドル高になりすぎて、で、まあ、かなりね辛いと、もうボロボロになっているというところで、FRB やその他の中央銀行に対してね利上げをですね、止めてほしいという声明を発表したと。で、まあ、インフレの兼ね合いがあるんで、じゃあそれを素直に聞くかって言ったらあれなんですけど、まあ、国連がこういうねメッセージを出すっていうのは、まあ、今まで本当に見たことないですね。なので、まあ、そういった材料もあってアメリカ株が戻していると。でレッドウォッチツールというアメリカの FRB のですね、その利上げのペースを、の予測ですね。はい。で、この予測の、今が、試着しますね。はい。次の FOMC が1月の2日ですね。はい。で、今が 3.25% で、予想が一番多いのが、7.5% アップの金利がね 4% まで上がりますというのが 53% ですね。でこう見ていくとですね12月14で 4.5 まで上がると、で1月で 4.5 で止まるというのが一番多いんですね。でどんどん進んでいくとですねここまでが 4.5 が一番多いんですけど、来年の1月で利下げに転ずるという予想が今一番多いです。なので、12月でですね、
次は 0.75 アップ、まあ、大幅アップですね。でここまでもう織り込んでますね、市場は織り込んでいる。で12月で 4.5 で止まるという予想で、12月に利下げに転ずるっていう予想もねだいぶ出てきた、まあ、その辺もあって株が上がってるっていう感じですかね。で 4.5 でずっと止まって1月来年の1月11日かぐらいに利下げにする。なので、23年ですかね、1月やすいません11月ですね、来年の秋ぐらい、冬に差し掛かる秋の晩秋ぐらいに利下げをしてくるんじゃないかということをアナリストは考えているという感じですね。でこれらのですね数字が、前倒ししてその 4.5%、まあ、止まるかどうかっていうのは、まあ、まだ分かんないですけど 4.5 で止まるって思ってる人は多いと。でその 4.5 から下がっていくのがですね、一番今意見が多いのが来年の2023年の11月であると。でこれが前倒しになればなるほど株米株にとってはプラスで、強いては仮想通貨もリスクアセットという枠組みの中で、同じようにプラスに働くと。なのでこのフェドウォッチツールをですね、監視をして、で作戦を考えるっていうのはかなり、ね、マストです。でも皆さんね忙しいと思いますし、なかなかまあ難しい、分析するのはね難しいと思いますので、僕は代わりに、チェックをして、で定期的にね配信しますので、はい、そちらを待っといてもらえればいいかなと思います。助かるよって方はねぜひグッドボタンを押してお知らせください。でこれらの SNS の方も登録の方をしておいてください。でフェドウォッチを見たところで、続いてですね、重要なアメリカの指標、経済指標ですねがあります。10月の7日今週の金曜日21時半ですね、アメリカの雇用統計が出ます。でこれが結果が悪ければ株にとってはプラス、強いては仮想通貨もプラスになります。で特にね重要なのはこの平均時給、あと失業率あたり、あとは非農業部門雇用者数ですね、このあたりをが重要です。でこれが、要はね時給が伸びてるとインフレが収まらないということで、引き締めのペースをですね、下げられないというか、引き締めをより強くしないといけないという思惑が働くので、かなりですねこれが伸びちゃうと株にとってはマイナス、強いては仮想通貨にとってもマイナスになります。でそして、雇用統計の後が10月の13日ですね、消費者物価指数ですね。で、まあ、これを、ね、抑え込もうとしてるわけなんですよね、はい、前回の9月では改善すると予想されてたのが悪化をして、で、ドル高になって、でドル円がぶち上げてって、で介入になったのかな、はい、という感じです。なので、まあ、これかなり、ね、注目されているので、雇用統計と消費者物価指数ですねは大注目で、ここが数字が、ね、悪ければ要は不況になっている、でインフレが落ち着いているっていうのが確認できたら、結構、ね、株と仮想通貨戻すんじゃないかなと思ってます。株ねかなりもう売られすぎのゾーンになっているので、そのあたりが確認されれば、あとは指標発表の前にですね、いろんな数値からその雇用統計とか CPI をですね、分析している人たちがね世界中にアナリスト、トレーダーたくさんいますので、そのあたりの分析が進めばですね、これは利上げペースをですね、上がらなくていいんじゃないかなみたいな思惑が働いたら、結構ね戻すんじゃないかなと思ってます。で FOMC が11月の2日にありますので、そこで何をですねパウエルさんが言うのかで、前こう株が上げてった時はジャクソンホールか、はい、あのあたりで昔の70年代のインフレの時代を気合に出して、でその時 の, トップの人ですね、火消しをしたインフレを退治したボルカーさんの名前を出して、もうやりきるんだということを言って、それでだいぶね下がってったという状態になりますので、11月の、ね、2日っていうのはかなり、この辺か、この辺はですね警戒するというような時期です。ただアメリカの、ね、中間選挙っていうのがあって、11月の、ね、8日にあるんですよね。で
中間選挙の後って強いんですよ、アノマリー的に、はい、で、中間選挙11月にあるんですけど、この年末に向けてですね、上がるっていう傾向がありますので、この辺も含めて、年末にかけて上がっていくと。なので、雇用統計10月7日雇用統計、13の CPI で、FOMC の11月2日ですね、このあたりを無難にクリアしていけば、結構ね、年末に向けては上がっていくんじゃないかなという感じで見ています。最後にビットコインのですね、BTC のですね、あれですね、オンチェーンデータと、あとハッシュレートを見てみたいと思います。で、このね、データなんですけど、ちょっとお聞きします。6ヶ月以上を6ヶ月以上ですね、ビットコインを動かしていない、要は溜め込んでるっていうですね、なので、まあホドルしている、半年以上ですね、ホドルしている割合が7年ぶりにですね 74% に突入したと。で、まあ、過去ね、半減期のバブルがあって、それで暴落があってっていうのを何回かやってるんですけども、その時のデータを見ますと、これが 70% 台にですね差し掛かったらですね、もう売る人がいなくなって反転していくと。で、次のバブルに向けて、半減期のバブルに向けて上がっていって、でそこでまた売られていってってのことを繰り返していると。で、今ですね、7年ぶりに 74% に達しているということです。なので、やっぱ売る人がいなければ価格は下がらないので、下がったところを買い込んでいるとも取れますし、はい、もうこの辺でね、6ヶ月前買った人はここの価格では売らないよと思っているということも言えますので、これはデータ的には、プラスに、BTC にとってはプラスに捉えられます。そしてハッシュレートですね。ハッシュレートはマイニングのその時にですね、どれだけマイナーがリソースをね、つぎ込んでるかということで、今ね、もう ATH って言って史上最高を更新しているんですよね。もうちょっと期間伸ばしてみましょうか。3年で見ると、はい、こんな感じです。なので、これは何がわかるかというと、マイナーはこの後です。まあ、要はこんだけですね、金をかけて、設備をかけて、で、マイニングをしても後々高く売れると思ってるからマイニングに参加してると。でそのマイニング参加総数とか、パワーですねが多いのでハッシュレートが上がってるということですね。なのでマイナーは BTC に関して、先だからですね、上がると思っているということで頑張って掘っているということがわかります。はい、長くなったのでまとめますとですね、さっきも言った雇用統計 CPI、あと FOMC ですね。このあたりをこなすっていうのは大前提なんですけれども、オンチェーンのデータ的には強い、ハッシュレートも最高値でいると。で、どこは今ね、このトレンドラインですね、にぶち当たっていて、で、ここをね、超えていったら、22,000か。ぐらいまでは行くんじゃないかなと。で、もしかしたら株とかの状況によっては25,000ぐらいまでですね、年末にかけて上げていくんじゃないかなという感じです。はい、まあここはねかなりね強い売りが待ってると思うので、ここまで行ったら一旦止まるとは思いますけれども、はい、ビットコインがここまで、今から2000ドル、3000ドル、4000ドルぐらい上げていく中では有望なアルトコインっていうのはですね、結構倍とかね、3倍とかなったりするのも出てくると思いますので、仮想通貨のプチバブルっていうのがやってくるかもしれません。はい、そんな形で今日はルナクラシックですね、バイナンスのバーンスが発表されました。で、エクセルのねシートで計算しましたところ、100年かけても1ドルはちょっと厳しいというか、無理でしょうという結果が出ました。もちろんバイナンスのバーンだけでの予測なんですけども、バイナンスのバーンは価格がねポジティブにですね、そう働くことはもうないと思います。はい、でもう一つがですね、仮想通貨年末プチバブルが来るかという検証というかですね、いろんなデータを見て、見ました。なので、さっきも言いましたけど、アメリカの経済指標と FOMC 次第ではあるんですけども、そこら辺をねこなしていけば年末にかけて、上がっていくという展開は大いにあるかなと僕は思っておりますので、ぜひ参考にしてください。
はい、ではいつもね最後までご視聴いただきありがとうございました。で、久保のプライベートラインですね、お教えしますんで、そちらの方に、ね、Excel とかね、まだもらってないよっていう方はまた人数限定で配りますので、早めにメッセージください。ではいつも最後までご視聴いただきありがとうございました。今日もね、動画良かったよと思ってもらえたら、ぜひねグッドボタンを押してください。今後の動画更新の励みになりますので、よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。